はい、皆さんこんにちは、歌手タレントのアンドリューです。今日はね、9月、食欲の秋ということで、これから、川越駅の食べ物屋さんを巡ってね、一品料理巡りっていうのをやりたいと思います。どういうのかというと、お店にね、いろんなお店に行って一品ずつ頼んで食べていくというね。この子誰だっけ、オリンピックのキャラクターもいますけど、このね、この辺でね、路上ライブしたいなってずっと思ってるんですよ。昔川越降りた時から気に入ってて、いつかね、どっかのタイミングでここで路上ライブできたらいいなと思ってますけど、これから、はい、そんな食べ物グルメ的な配信、 YouTuber 的な配信をしたいと思います。それではスタート。はい、今ねいたのがね、確かここは何口だ、あれ東口にね、前の方の今いた入り口とは逆の方の東口のところから攻めていきたいと思います。あ、西口、今ね僕が路上ライブしたいって言った場所は西口でしたけど、東口を攻めていきたいと思いますので、はい、いつもねどこのカメラ見ればいいのか分かんないけど、はい、行きたいと思います。それでは引き続き楽しんでてください。はい、川越駅の東口でございます。だから今ね工事中なので、すごいもっと良くなるんでしょうね、これからね、ハウエイに発展していくんだと思います。じゃあね、この街の中で、気になるお店を見つけて、どんどんお店に入って一品料理レポみたいなやっていきたいと思います。はい、何もないです。何もお店がなくて、笑ってください、隣の人たち。お祭りっぽい感じです。神社です。この幻想的な何かわからないけどここから世界が変わっていきます。ここからどうぞ、ほら、こんなに変わってきてもう、だから江戸時代を感じるような感じないような、お、松崎スポーツがこの見合わないところにあります。はい、10年後の僕ですが、現実の道路です。こちらが非現実的な世界観です。ここがめっちゃいい感じですね。足合歩調行きます。誰かが隣につぶやいてましたこれからどんな未来が僕を待っているのか、この街並みの落ちてきたこの葉っぱが一番気になりましたね。ちょっとこんなに幻想的な景色だけど、やっぱこの熱い気持ちにはこの景色は友達の幼稚園があるそうです今の鳴き声はもうくれぐれもあのおじさんの声じゃないのでね。はい、まあ、ちょっと今日はね、この人です。
はい、カメレオンが全然隠れてるんじゃない。古びた感じで、古びたというか、なんか昔ながらの懐かしい感じです。ピアさんです。集めてる君を離したくない、もう見失いたくない、僕は僕を生きたい、この恋が君を振り向かせたい、その心に焼き付けたい、ここで共に生きよう、この道が全てだから。めっちゃいいよ。忘れた日なんてないよ、割れた夢の破片も君のぬくもりや君のあの笑顔、集めてる君を離したくない、もう見失いたくない、僕は僕カメがいっぱい垂らしてるやつ。めっちゃいい景色ですね。おお。うまい。やば。で、泡がすごい。焼き鳥食いたい。焼き鳥食いたい。焼き鳥を買おう。ビール。ビールのお兄さんです。はい。グランディーママとパパが。
ビールの友達、ビールの友達です。いただきます。うまっ、うまい。はい、時の鐘みたいです。鳥が飛んでます。時の鐘です。はい、何のメリットがあるんでしょうか。かき氷買いました、この店で。ダメや、気になるダメや。めっちゃいい感じです。自動販売機の後ろがめっちゃ車両です。駄菓子屋、駄菓子屋です。がなってみたいと思います。じゃじーん。感情が高ぶって思ってもない言葉を大切な人にぶつけてしまうかも。吉でした。でか、川越に住む友達がここが一番大事って言ってました。撮って歩いた方がいいらしいです。撮って歩きます。めっちゃいいです。めっちゃいいですね。次の一品料理はこちら。いちごのかき氷食べたけど、またいちご飴を食べるみたいです。これ美味しそうでしょ。めっちゃうまそうだよね。めっちゃいいじゃん。めっちゃおしゃれ。本当ザお菓子屋さんって感じですね。友達が私買うみたいです、ね、細部にまでこだわってる。この江戸川風な、江戸時代風な感じでした。おいしいですね。めっちゃこの古き良き感じが散りばめられた川越でございます。いろんな神様がいるらしいです。こちらに注目。カッパが発見しました。カッパを発見しました。雷、怖い。トトロ出てきそう。トトロの街っぽい感じで、ここはどこ、僕は誰、迷子になりました。全然道がわからない。さっきの場所から全然道がわからないです。オアシス。はい、散々迷った挙句タクシーに乗りました。めでたしめでたし。あっちです。居酒屋に来ました。居酒屋です。川越の居酒屋トリメドです。はい、居酒屋で終了です。ここまで見てくれてありがとうございます。いいね、グッドボタンお願いします。アンドヤでした。バイバイ。見てくれてありがとう。一品料理めぐりでした。バイバイ。いつもなんかこの画面の中見ちゃうんだけど、こっち側がここにカメラがあるね。ここ向けば